はい、トラック持ってきました。平積みでね、1回に25枚運べますので75枚なんで、これから3車運びたいと思います。軽トラは1台に60枚ぐらい運べるんだよね、ラック使うとね。だからうちのトラックより軽トラの方が効率いいです。でもね、うちはそんなに数が多いわけじゃないんで、まあ、ちょっと大変でもね、面倒見てやればいいかな。まあ毎年やってますんでね、そんな億劫な作業ではないです。で最近ね、芳賀町のとまつりくんとこでね、軽トラ用のラック買いました。今年はラックで運びました。大きくやってる農家でもやっぱり軽トラで運んでる人多いですよね。だいたい田植え時期が集中しちゃいますんで、やはりね、道路にこういう大きいトラック止まってると結構ね、他の交通の迷惑になるんで。ですから、まあ今日みたいにね、祭日っていうか休日の、まあ、昼間っていうのはね、そんなに交通量少ないんで、まあ、こういう時が一番いいよね。どっこいしょ。私はね、苗が伸びすぎちゃったんだよね、一気にね。それがちょっと不満ですけどね。あ、ちょっと水管理が悪かったってことですね。
くなっちゃいましたんでトラック移動します。まああとはねこの繰り返しなんでね、ここで一旦ビデオ止めます。